ガタンゴトン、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 寝てるし。でもさ、寝るなら端っこに行くよな、電車って。あ、でも小鮭と寄り添ってる。え、なに？なに？なに？え？おかしい！電車がおかしい！電車がおかしいぞ！おーい！なにこれ？なんだこの真っ白な世界は？真っ白。あ、これハイカラスクエアじゃん。おーい！おーい、起きろ、ハチ！夢？なんだ？ハチ、気がついたか？え、俺アフロなんだけど。ちょっと待って俺アフロだったの、自分は。ちょっと待って。タコの自分はアフロだったんですか？ちょっと待って。どうしよう。ねえ、ごめん。あのね、アフロで着てるのは山々なんだけど、いつもの色で行きます、僕は。なんで、こっからアフロにできるし、なんでその髪型だったの？逆に。逆にね。もうなんか決めちゃうか。自分のっぽい髪型。うなちゃんって言えばアフロか？アフロ以外だとなんだ？なんかこのリーゼントめっちゃかっこいいんだけど。リーゼント。俺リーゼントがいいな。普通にかっこいいな、この髪型。うちのお父さんの髪型確かリーゼントだよ。パパになっちゃうからやめとこう。うちのパパにならないように。まあ最初のタコっぽいよな、これが一番。私が見えるか？見えるぞ。俺ピンクにいつもしてるんだ。いやでも、タコだしな。うわ、すごい！なんかこれにしようと中二っぽいな。眉毛も変えれます。うわ、ちょっと目つきが悪くなれば、眉毛ってね、人を印象するのにね、あれなんですよね。人相が一番大事になってくる。だから眉毛は普通にする。そうだよ。いつもの俺だよ。かわいいタコちゃん。よかった。このまま目を覚まさなかったらどうしようかと思ったぞ。誰が喋ってんのこれ。え？え？なんだよ。私の顔ジロジロ見たりして。なんかハローみたいな、ガンダムに出てくるハローみたいなやつが喋ってる。あ、そっか。この姿じゃわかんねえよな。私は姫、姫ちゃん？ひめちゃんのロボット？どうした？体がなんかうまく不自由なのか？どういうことだ？なんかその捕まってるとかでひめちゃんが動けなくなってて、ロボットに人格を移籍したみたいな。本当にひめなんだけど。ひめはわかるよ。なんか気がついたらこんなちっくい体になっててさ、もともとちっちゃかったけどな。一緒にいたはずの飯田もいなくなって、あ、飯田ちゃんもいないんだ。ハチ、もしかして飯田のこともわかんないのか？まあ目覚めたわけだば、覚めたばっかだし、頭混乱してても無理ねえか。最近噛むね。あ、姫ちゃん、かわいい。なんかクラウン、王冠つけてますね。右が飯田ね。こういう時こそ飯田がいてくれたら頼りになるのにな。確かにな。どうしちゃったんだろう、ハイカラスクエアの世界。みんな出発、どこに？どこに行くの？うわー、来たよ、みんな。秩序の街へやって参りました。はい。来てしまいました。雪が積もってますね。これ。雪積もっててちょっと、お店には入れないですね。でもちょっと懐かしいな、スプラッツの世界だ。ここ入ったらスキンアップやけどどうなってんだ？サンゴとかいっぱいあるよ。ザザ！ザザ、先輩いいだ？そこにいるのか？あ、なんか電波塔から話してんのかな？ザザザ、決定。ザ。待ってろよ。今そっち行くからな。多分、助けてって言ってるのかな？タワーの上でいいのか？本当に。これは電波から流してるわけじゃなくて？本当にタワーの上。てか、急に始まるね。なんかロッカーもあるしな。猫ちゃん？ね、うちの猫ちゃんが暴れ始めました。まあ、猫ちゃんも多分楽しみにしてたんでしょう。ロッカー、これはステージ数かな？
気になりますね。行ってみよっか。ロビーがなくなっとる。なんだこりゃ、ハイクラスケアのタワーと全然違うじゃん。なんか静まり返ってて不気味だな、気をつけろよって言われても。待って、いきなりなんか出てきた。なにこれ、魚みたいな出てきた。魚、キングオブコントの魚のネタ好きだよね。サルゴリラのキングオブコントはお笑いですね。あ、なんか始まった。マニューバ持ってるよ。武器の使い方わかるよな。なんか遅いね、この武器。連射が。あ、倒したよ。あ、また魚出てきた、魚。はい、魚倒したよ。デカ物？あ、なんかでっかいの出るな。うわ、怒ってる。怖い怖い怖い。ふぅ、なんとかなったな。え、なんで武器出せたのかって、そういや、なんでだろう。確かに急にパッて出てきたけど。これが秩序の世界か。よくわかんねえけど、できる気がしてさ。なんじゃ、こりゃ。そういえばなんか、アップデのさ、コンテンツで見た気がする。なんか、エレベーターを使うみたいな。今回。いろんな階に行けんじゃないかな。よし、行くぞ、姫ちゃん。俺と共に。この黒インク踏んだら、画面がちょっと視界が悪くなります、ね、白と黒ってなんかね、いいね。これ誰？誰？さっきの魚の仲間か？やっちまえ、ハチ。ヘイ、僕は敵じゃない。君たちと同じで巻き込まれた側ってわけ。君たちも飯田の声を聞いてここに来たんだろう。なんかこの DJ かっこいいね。ん？お前、飯田のこと知ってんのか？でもさ、タコだからさ、やっぱ、タコ同士のコミュニティってのがあるんじゃないか。この子もタコだし、ハチもタコだよ。わぁ。僕は水田。なんか、苗字の名前が多いな。飯田だったり、水田だったり。僕は水田。飯田とは昔の知り合いってとこかな。僕って言うけど、これ女の子だね。僕っ子だ。マジかよ。そんなら早く言ってくれよな。私は姫でこっちはハチだ。よろしくな、水田。僕は気づいたらこの町にいたんだ。で、塔の上から飯田の声が聞こえて調べに来たんだけど、あの骨の魚、スケルトーンに邪魔されてエレベーターに閉じ込められてたってわけ。出れなくなってたんだ。てかなんか、訳ありっぽいね。気がついたらいたんだって。塔の中はスケルトンだらけでね、この通り怪我もしちゃってお手上げさ。俺本当に怪我なん？自分で巻いたんか、この包帯。うげ、なんかやばそうだぞ。でも希望もあるよ。僕はドローンを連れたタコがハチと言ったね。君がここへ来るのを待っていた。ヘイ、姫、このカラーチップを君が持ってるパレットにセットしてみな。パレット、なんだそりゃ。パレットなんて持ってたんか、俺。持ってたんか、姫ちゃんが持ってたんか。急に出てきたな。しかもなんか、どういう原理で出てんの？ゼロからなんか作っとるじゃん。そう、それがパレットだ。カラーチップをセットしてみるといい。いろんな色あんのかな、こんなにあるってことは。ようなことになったら通知、承知しないかんな。承知しないかんな。怒ったかんな。許さないかんなだっけ。なんかあの、カンナちゃんのネタや。一生進まないこんな話をしていた。はい、1個つけたよ。お？武器が強くなった気がする。お？このカラーチップをいっぱいセットしたらすげえ強くなれんじゃね？なるほど。いろんなカスタマイズができるのかな？ロックマンみたいに。ロックマもさ、昔のロックマのゲームも自分でチップでね、カスタマイズ。ごめんね、ちょっと話進まなくてね。この街で起きている異変の中心には飯田がいる。多分だけどね。この怪我じゃ僕は武器を使えない。戦うのは君らに任せるよ。久しぶりになんかこう、セリフを読んでいってるな。スプラトゥーンってあんまこういうストーリーないからさ。なんか新鮮だよね、こう、追加コンテンツをしてると。んじゃあトリマー、最上階。いきなり行けんの？だよねー。これ、このエレベーター一個ずつしか上がらない。よくわかんないな。
何階建てなんだ。よし。てか待ちに待ったサイドオーダーいきなり始まるんだね。なんか12、3階ぐらいあったな今。パッと見だけど12、3階あったぞ。始まりのフロア来ました。やってまいりました。1階に着いたよ。エントランスの一つ上のフロアだ。各フロアにはお題が用意されていて、クリアすれば次のフロアへ進めるってわけ。なるほど。今回のお題はあのポータルを壊すこと。あれはなんかあの魚スケルトーンが出てくるポータルなのか。そうそう、さっきパレットにセットしてもらったんだ。メインショットダメージのカラーチップだよ。遠くって書いてあったから、あ、やっぱり遠くから当てた時のダメージが多くなるらしい。へえー、ダメージ変わるんだって。ちょっとあの的で試してみよっか。近くで撃つと240ダメージ、遠くで撃つと300。え、遠くの方が強いじゃん。遠くの方が違うこと、え、強いことある？なんか間違えてない？武器と。あ、すごい、うわー、すごい、リフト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 。しかもなんか8動けるのか。登れるね。うわー、魚がすごい。魚すごいよ、これ。魚が。魚がサーモンランみたいになってるな、これ。あ、ポータルでかくなる。ガチョコみたいになる。いくない。はい。終わった、終わった。1フロア、難なくクリア。あんまり、難しくはないのかな？始まりのフロア。ハチならこんくらい楽勝だよな、確かに。カラーチップはいろんな種類があって、次のフロアへ進む前に毎回支給されるんだって。始まる前にもらえるんだ。今見えてるのが次のフロアと支給されるカラーチップの情報。インクパチパチって書いてある。味方のインクに敵が乗ってる時、敵が足元のインクから開けるダメージが 400% だって。4倍だ。ちょっとこれもつけてみるか。パレット出します。これはもうつけてるやつか。あれ。クリア報酬、インクパチパチ。あ、これまだ、ゲットできてないんだ。あ、で、今つけられるんだ。はぁ、なるほど。付け替えとかじゃないのかな？なんか重複するのかな？塗りが大事なフロアと書いてありますね。狭くね？なんか。ポータル3つだって。まだ狭いのかな？インクパチパチのカラーチップの効果は地面に塗ったインク体的に与えるダメージを増やす。さっき言った通りだね。400ダメージ。あ、もともと100なんだ、これが。4倍だから400ダメージってこと。よろしくお願いします。ポータル3つ。どこで降りてもいいんだけど、自由に泳げました。降りれました。塗っとけばさ、塗っとけば勝手にさ、踏んで死ぬんじゃねえか。ちょっと塗っとこう。はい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 。はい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 。あ、ごめん、勝手にダメージ食らっとるもん。よろしく。ほんとなくなっちゃった。よろしく。バーン。ほら、自分でダメージ食らってる。イエーイ。楽勝。簡単だ。簡単だぞ、サイドオーダー。誰でもできる。誰でもできる。よし。まだ余裕がありそうじゃないか。やはり君たちなら友の上階まで行けそうだな。なんかエレベーターガールしてくれてるよ、水田。てか水田、やけにこの塔に詳しくね。あ、エレベーターのコンソールから情報を引き出してるんだ。僕も飯田と同じ場所でそういうスキルを学んでた。といったところで、信じてもらえないかもしれないけど。ちょっと怪しいよね、でも水田さん。水田さんちょっと訳ありっぽいし、この包帯の下になんか隠されてるぞ、多分。で、僕は予想します。マジかよ。確かに飯田のやつ機械とか超詳しいもんな。あの飯田と同じ学校に通ってたんならそういうことできてもおかしくないか。ま、向こうはエリートだったし、彼女ほどうまくできないけどね。ところで次のカラーチップはこんな感じみたいだ。ラッキーボム確率。敵からボムが出る確率がアップします。今んとこないんだ。ゼロなんだ。
今のところゼロらしい。やろうか。どんどんフロアを上がっていきましょう。この調子で1回ずつね、上がっていこうね。難しいって書いてあるよ。このステージ難しいらしい。ラッキーボムって何だ？何なんだろうね。あれなんだ？真ん中にあるの。スペシャル缶詰。へぇー、何のスペシャルなんだ？スーパーチャンス、サクチョクとか。今なんかサメライドって書いてあったぞ。よし、行こう。真ん中に降りてもいいけど。まあ、ここで降りるか。スペシャルゲージアップ。まずは一匹倒しとこう。おお、魚。魚。おお、魚。魚でもダメージくらい。なになになに、どっかから来た。うわうわぁ、サメライド使うか。うわぁ、びっくりびっくり。急に出てきた、急に出てきた。ちなみに俺カーリングボム持ってるっぽい。うおー、サメライドいきます。ほらで割る。だってサメライドなかったらきつかったよ今。ナイス。サメライドなかったらきつかったです。普通に意外と思ったよりも数が多かった敵の。ここはスペシャル使っていくってとこだね。やるじゃないか、8。じゃあ次のフロアの情報をチェックしようか。次はカラージップ2枚くれる。インク効率が良くなるんだ。ところでそこに書いてあるクリア報酬ってなんだ？それはクリアするともらえる練りコインというものだよ。まだよく分かってないけど、とりあえず買いはないみたいな。集めとくと多分なんかいいこと起こるんだろうな。うん。やめたくなったらいつでも、ハイカラスクエアから出れるらしい。やめるわけなかろうが。俺は、おお !2 個パレット2個ついた。まあ、強いから2個分ってことなのかな。で、マックスになると、パレットが埋まると、付け替えができるなのかな。これポータルないじゃん。エリアを塗って一定時間守りきれればクリア。なるほど。ガチエリアをするのか。だが、エリアのある高台にはどうやって登る？手前の壁は登れないようだよ。高いとこから滑空すればいけんじゃね。まあ、下から一応塗れるよね。空中、ん？なんかゆっくり降りれるって。降りてみるか。ここで？ B か。はい。で、エリア塗ればいいのかな。エリア塗りました。はい。で、守りきれればいいってことね。スライド1回しかできない。うい。ちょっと塗っとこっか。後ろには敵いない。今度右だ。これマニューバなのかな。マニューバで合ってる。あれ飛んでるなんか。あれ敵？これ違うか。残り20秒カウントを待ってれば。いけますって。あ、こっちからも蹴る。はい。はい、あと10カウントです。守りきれ、守りきれ。OK！ 守りきった。ちょっとエイムが必要だね。高いところに打つにはね。よし、クリア封書もらったぜ。ハチをこんな風にサポートしてやれるなら、ここではドローンの体も悪くねえかもな。次のガラージーはドローンを強化できるみたいだよ。うまく使えばハチの助けになるかもな。お、姫ちゃんを強化できるらしい。ドローンメガホンレーザーって書いてあるよ。え、メガホンレーザーとあのレーザーですか？姫ちゃんのレーザーですよね。ドローンから使えるの？やってみるか。猫ちゃんが暴れてます。飛び跳ねるフロア。まだね、もう簡単じゃ簡単やな。まずはメガホンレーザーの試し撃ちだって。あれ、何も出ねえぞ。確かに右下、そこのドローンゲージが満タンにならないとドローンの機能は使えない。なるほど。
プロメージャーほっといても勝手にたまる。ほっとけばいいのか。あ、でもバッテリーもあるで。あれを取るとバッテリーでたまるんだ。さて、今回はあのプロペラヤグラをゴールまで運べばクリアみたいな。撃てばいいか。上に上がっていくのかな。行ってみましょう、プロペラヤグラ。せっかくだし、ドローン取ろうか。ドローン取った。はい。箱も一応壊しておいて。はい、バッテリーを上げといて。行きましょう。ヤグラを、関門まで到達した。あ、上になったな。このまま撃ちまくればいいか。はいはいはい。ちょっとあの、ね、猫ちゃんが、喧嘩しまくってて、ちょっとあの、どこ行ったヤグラ。ちょっと、めっちゃ喧嘩してたんだけど今。あんまり撃った。あ、メガホンレーザー撃った。ドローンが勝手に撃った。勝手に撃った。ちょっとガタガタしてますけど、これどうすればいいですか。登れるんですかこれ。スケルトンの一部が残ってるって。あ、すごい上に上がれた。ただしこのスーパーチャクションも使って、スーパーチャクションや。カメライドも使ってゴールへ。レッツゴー。最終カモン。最終カモン、やばい、敵来てる、敵来てる。早く。オッケー。ちょっと待ってね。おい。なんで警戒してんの。なんか。血の毛が多いな、うちの猫。結構なガチ喧嘩をしてた。じゃれ合いじゃなくて。結構なんか、噛み合ってた。これで半分は登れたかな。なんかもう心ここにあらずみたいになってる。猫ちゃんが心配すぎて今。仲良くしてる。よかった。あじゃれ合いですね。仲良くした後にまた喧嘩が起こるから、なんか、やってやられてかんか。まあいいや、やろうか。たく、ワールドツアーの最中だってのにとんでもねえことになっちまったな。ワールドツアー？もしかしてとは思ってたけど、君は音楽をやってるのか？そうだよ。私と飯田でテンタクルズってユニットやってるんだ。そうか。飯田はいつの間にか大物アーティストになっていたんだな。ファンじゃないこれ、水田。知らないふりしてんじゃない。なんか人を疑っちゃうんだな、最近。千、い、分、はい、ょ。いいだ。もうちょっとで着くから待っててくれ。なんか嫌な感じすんな。急がないと。あ、そうだね。次なんだ。メインの射程がアップしますだって。もしかしてこれ新しい武器のさ、マニューバかな。なんかアップデートで追加されるんだよね、マニューバが。でもまださ、そのパレットとか入れてる状態のレベルの低い武器だからさ、わかんないんだよな。何の武器なのか。一回しかスライドできないし。お、今度はエリアが二つあるぞ。二つとも塗って守るだって。サウンドバーストっていう強力な技。なんかメガホンとは別のがある。すごい、一気になんか、文明開花してるぞ。エリアを2個守るだって。はい。あ、ディスク3つ集めてこれ。一応、3個集めてこれ。はい、3個。カウントバンク、あ、撃っちゃった。もう撃っちゃった、勝手に。まあ、いっか。トータルも痺れるらしい。オッケー、これで始まるぞ。射程伸びてる。これ新武器だな、多分。マニューバじゃなくて。まあ見た目違うしな。射程伸びたしな。オッケー、倒していこう。僕はエリアを守ります。お？これ敵か。
個的や。ナイス。いい感じだね。エリアをしっかり守りましょう。なんか来た。これ何なんだこれ。撃たなくてもいけそう。あ、やったやった。時間が解決してくれました。ありがとうございました。射程伸びたぜ。よし、この調子でガンガン登っていくぞ。何？次のフロアのお題は自分で選べるみたい。支給されるカラージップもお題によって違うらしい。へえ。難しさもバラバラ。確かに自分で選べる。簡単なのと難しいのがありますね。ラッキーコンボ最大数ってなんだ。まあ難しくてもいけるし、簡単でもいけるけど。どうする？あ、なんか困るな。困るな、これ。まあ、後で多分全部できんでしょ？じゃあ、まあ簡単、あ、普通からやっていくか。メインショット塗りみたいな、なんかついてな。これ戻ることできんのかな？まあ、いいでしょう。何？見たことない奴らがいるぞ。確かに、なんかマンボウがいる、マンボウ。黒いマンボウだ。3体倒せだって。あいつらの足タイヤになってんじゃん。逃げ足の速さに自信があり、速いってことか。いけるぞ、でも大丈夫。俺ならいける。逃げる敵を倒せ。時間内にとか書いてないけどね。よろしくお願いします。まず1匹ね。今度こっちか。やべ、よかった。あれ、あら、簡単。あれ。追い詰めます。メインショット塗りがね、強くなりました、これで。フロアって戻れんのかな？全部やりたいな。飯田は外に出ていい仲間に出会えたようだな。まあ、彼女のことだし、心配はしてなかったけど。でもよ、地元のダジェにしかわかんねえこととかあるじゃん。飯田のやつ、地元と灰かな、地方じゃ話す言葉とかいろいろ違って、結構苦労したらしいぞ。まあ、タコだからね。まあ、今度飯田の話ゆっくり聞いてやってくれ。いいね。姫ちゃん、いい子だね。本当に。まずはあいつのとこへ急がなきゃだけどな。いい仲間だね。あ、全部一応できるのこれ。あれ、簡単なやつからこれからやっていこうか。全部できるんかい。転がすフロア。さっきより簡単になってる。あ、エイトボールじゃん、これ。げ、あれって、タマコロちゃんか？今回はあの8ボールをゴールまで運べばクリアみたいだよ。ボールは足場の外には落ちないようだから、遠慮なく転がすといい。よっしゃー。新しいから、じゃあスライドアタック。スライドで体当たりができるんだって。あれだ。クマさんマニューバーみたいな感じだ。で、ここで降りるのか。はい。あ、よろしく。行ったか、あれ。あ、行ったな。スライドで行こう。ほれ！飛んだ！うわ、なんかいる。ほら！オッケー、戻ろう、戻ろう。くな、こっちくな。おい、バカ！バカ野郎！磁石でくっついてやがる。ダメ。ねえ。動かしてくれ、あいつら。なんか、石台みたいな。魚が。僕、スライドアタック覚えました。1,2,3、結構集まってんじゃん。え、左の方にあるレンジとかパワーってあるのは何だ？それはカラーチップの系統。ほんとだ。カラーチップはその効果によっていくつかの系統に分けられる。系統ごとに色も模様も違う。例えば赤っぽいカラーチップはパワー系統で敵に与えるダメージを増やすものが多い。ダメージ系いいね。戻ろう。そんなに今は選べる
パレットとかじゃないもんな。なんか少ないからまず数は集めていくんだろうな。だからこれで終わんないよな、上の階って。今回のカラーチップはラッキーコンボ最大数だね。ラッキーコンボって、確かラッキーコンボ俺よくわかんない。左のこれか。敵を倒した後一定時間内で次の敵を倒すとラッキーコンボになる。なるほどね。当てまくればいいってことね。ってことはパワー系をつけすぎるとコンボが発生しない可能性がある。シビアやな。何これ。うわ、うわ、勝手に動いた。ベーゴマみたいな。これ。右。4800ダメだぞ。いけ。うわー、これすごい。ベーゴマ頑張れ。ついでに自分も行った。はい、ベゴマとして行った。海の壊しちゃった。オッケー。すごい、あのコマ、面白いね、あれ。イェイ。どうやら次が最上か。もう、イーダに会えるのか多分ね。ただ次は今までのようだとなんか様子が違う。ハチも姫も注意するといい。ボスかな。やっぱここまで来たらボスなのかな。いや、なんかお前ってやっぱ飯田のダチなんだな。ともかく早く飯田のとこに行ってやんねえとな。気合い入れて行くぞ、ハチ。なんか疑ってごめんな、水田。姫ちゃんが信用してない相手を疑うなんてとても最低なやつだ、俺は。なんだコントロールルームって。今までとちょっと違うぞ、雰囲気が。ちょっと違うね。コントロールルーム。うわ、まがまがしい。飯田ちゃんいるのかな。助けに来たよ、飯田ちゃん。あれは、まさか。飯田ちゃん？飯田ちゃん、いる。飯田、おい、聞こえねえのか？チキショウ。変な機械に捕まっちまっとる。え？侵入が多かった。ノンカラ処理を開始します。ノンカラ処理ってなんすか？ノンカラ処理？うわ、まがまがしいな。これ叩かなきゃいけないの、飯田ちゃんと。遠慮なくやろ。飯田エジタント。飯田エジタントって言うみたいです。もうタコの足を。いけばいいのか。やばい、なんかめっちゃ攻撃されてる。あっ、ねえ、敵も来たね。カメライドも一応持ってるので。やばい、ここに来て猫ちゃんが来た。うわー、危ねえ、うわー、危ねえ。はい、あ、ジャンプできたよ。ジャンプできるようになったよ。はい、倒した。これどこ行くの。うわー、あのタコ、あ、奥側にタコ足がある。しょうがない。だからここはサメライドで一旦。うら。よし、コンボ当てていこう。倒せそうだ。オッケー。チェックポイントラスト。あと一個だぞ。ちゃんと倒してから行かないとな。やばい、なんか強そうなの来た。なんだこれ。あ、ラッキーボムだ。違う。見えない。あと、これだけ。よし、倒した。倒したよ。エラー、バリアが展開できません。攻撃が通る。見て。ナイス、姫ちゃんレーザー。うおー、うおー。そのままに使わせられた。この稲に巻きついてる、このまがまがしいものを取るぞ。やばい、攻撃されてる。オッケー。オッケー。いいだー。サイドオーダー終わった？終わった？
なになになに、またなんか変なの出てきたよ。侵入者のノンカラ処理にしよう。この子が飯田を動かしたから私は王だ。やべ、喋るの早いぞ。喋るの早い。そうが何気になった。うわぁ、追い出されたわ。任天堂プレゼンツ、今のでチュートリアル終わりってことか。もしかしてここからなのか、サイドオーダーは。すげえ。すげえな。スプラトゥーン3。かっこいい。まがまがしいな、塔が。なんかエラーのバグと戦ってるみたいだね。サイドオーダー。凝ってるな。凝ってるな。凝ってるな、これ。始まるぞ。ハチさん、ハチさん、起きてください。イドちゃん、よかった、助かって。俺のことなんていいんだ。二人が助かれば。てか、姫ちゃんも、なんか人型になっとるよ。よかった、気がついたみたいです、先輩。ハチさん、助けていただいて本当にありがとうございました。私が元の姿に戻っててもびっくりしたか。飯田がちょいちょいとしたらこの通りだぜ。すいません、先輩が泥の姿になっていたのも全てときめき秩序世界の大冒険が原因で。なんだそのゲームは。ん？ときめき？ごめんなさい、ちゃんと説明しますね。ここは私が作ったネリバース、いわゆる VR 仮想現実の世界です。仮想現実っておいおい、ここは本物の世界じゃなかったってことか。ゲームの中にいたってこと？私たちはこの世界ネリバースに精神だけが飛ばされている状態です。さっきのモヤモヤ、オーダーは私を支配してネリバースを暴走させる。たくさんの人の精神をネリバースに無理やりやり込む。SAO みたいな感じや。つまり。これ出れなくなった？もしかして。出れなくなったか？そこに僕も巻き込まれたってわけか。水田、ごめんね。あなたまで取り込まれるなんて。確かに。ねえ、この水田がハッキングしたとかないような、未だに疑ってるわ、なんか俺。まだ疑ってる、ここに。ここまで来て。もうね、でもこのね、包帯が怪しいんだよね。本当に。とにかく今はこの状況を何とかすることを考えよう。そうね。どうにかして、もうオーダーを止めなくちゃ。オーダーの目的は、色のない秩序の世界。なるほど、スプラトゥーンを反逆しているのか。だから真っ白と真っ黒。でも白は色らしいから黒だよね。黒ってなんか色じゃないらしいよ。どの色を混ぜても、そうなんか、混ぜすぎると黒になるんだって、色が。絵の具でやってみてみんな。俺昔やった気がするな。記憶が正しければ真っ黒になりました。誰一人自分の意志を持たず同じことを繰り返し続ける。そんな永遠に変わらない世界をネリバースで実現することなんです。なんだそりゃ、つうかネリバースは現実じゃねえんだろ。ネリバースがその秩序の世界になったとして現実の私らには関係ないんじゃね。それがオーダーは取り込んだ人から意志を奪うためにノンカラ処理というものを行っていました。ネリバースでそのノンカラ処理とやらをされると現実の自分もただじゃ済まない。これはもうまさにソードアートオンラインの世界と一緒ですね。ノンカラ処理がされてしまった人は現実でも少しずつ気力を失ってしまうでしょう。まあ、脳から疲れるって結構あるから。オーダーはこれからもたくさんの人の精神をネリバースに取り込み続けるつもりです。このままではいずれ世界中の人が気力を失って現実世界まで大変なことになってしまうかもしれません。確かにみんながみんなね、ネリバースオーダーにやられたら、うん、現実世界も大変になるもんな。やべえじゃねえか、何としてもオーダーを止めるぞ。すいません、全部私のせいで。これ全部その作り上げたの飯田ちゃんってすごいね。やっぱ才能があるんだね、この作る才能が。
え、飯田がネリバースを作ったのは大事な理由があったからなんだろう。それを悪用しやがって、オーダーのやつ許せねえよな。私らでぶっ飛ばしてやろうぜ。なんかいいね、姫ちゃんのこのテンション。なんか悩んでも気にしないぜみたいな、ギャルみたいな、平成のギャルみたいなこと言って。先輩かっこいい。確かに先輩だもんな、姫ちゃんが。お、姫ちゃんドローンになるの？ありがとう姫ちゃん、ずっとドローンでついてきてくれる。あれ？なんかさっきまでいなかったのに、あんたたち。ちっちゃいクラゲいるけど目がないな、このクラゲ。え、目がない、クラゲに目がない、なんで？なんで？え、あと誰？君誰？君誰ですか？ねえ、わかんないけど、なんか住人が増えました。うわ、なんかいるぞ、ほら、飲みみたいな。気持ち悪い。サーカスみたいな、くるくる回しとる飲みみたいのいるんだけど。ハチさん、少しごめんね、なんかあのごめん、住人をバカにしてごめんね。ごめん、怒られるこれ絶対。調べてみて分かったのですが、どうやらオーダーはこの塔の難易度をものすごく上げてしまったみたいなんです。なんだそりゃ、難易度が上がるとどうなるんだ。見ての通り塔がより高くまがまがしい感じになってしまいました。確かに上の方ひどいな。ライフが減って1回のミスで塔の外へ追い出されるようになっていたり、ハチさんの受けるダメージが大きくなったりしているようです。1回だけでダメなの？さっき3回分大丈夫だった気がするんだけど。あと俺へのダメージが上がってるらしい。ただ私もネリバースの開発者として指を加えて見ているつもりはありません。塔の外からならシステムをハッキングできそうなので、プログラムを書き換えて難易度を下げてみます。おう、ただハッキングには真珠というものが必要です。ハチさんはもう真珠を持っているはずですよ。本当だ、最初から持ってたんかな。その真珠はさっき塔から出た時に生成されたものです。塔から出ると中で手に入れたカラーチップとネリコインが自動で真珠に変換される。え、じゃあさっきのカラーチップなくなっちゃったの？悲しい、カラーチップ集めるの好きだったのにな。ハッキングしてくれ。あ、ライフ上がるね。50の真珠があるのになんか1個だけあげれるね。どうしよう、何がいいと思う、みんなは。やっぱダメージじゃない、こういうのって。ダメージ上げとくか、なんか姫ちゃんをずっと強化しとこうかな。俺姫ちゃん好きだし。姫ちゃん最初強化しまくろうかな。はい、いきなりね、姫ちゃんを最強にするとこから始まるからね。あ、次いけない。ミリドローンゲージはいける。はい。地面のノリでドローンゲージが増加するカラーチップ。いいじゃん。いいじゃん、これ。もう姫ちゃんを強化しました。先に。よし、次なんだ。このパレットを受け取ってください。飯田のパレットをゲット。さっきのパレットでしょ？このパレットをドローン、つまり1000倍にセットすれば別の武器が使えるようになる。へえ。すごいよ、いっぱいある。他のパレットの反応はそこのロッカーから出てます。先ほど助けてもらった時、ロッカーの鍵穴に合いそうな鍵を拾ったので持って行ってください。だってちょっと見てみるか。ほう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 、お、楽しくなってきたな、やること増えてきたな。飯田の開発日記を決定。ん？なんだこれ、飯田の日記じゃないか。他人に酔われたらダメなやつだろ、ちゃんと管理しとけよ飯田。確かに日記は見られたくないよ。あ、それは何かの役に立つかもしれませんね。ちょっと恥ずかしいですけど、先輩、ハチさん、よろしければ読んでみてください。いいの？人のなんかプライベートを漁るみたいになっちゃってるけど。じゃあ日記はハチが持っといてくれ。俺人の携帯見る人とかあんま好きじゃないんだよ。なんかプライベートに侵入する人とか。だからなんか見るのちょっと気が引けるんだけど、
まあ、せっかくだし、ひでちゃんが見てって言ってるから見ます。え、すごいインスタグラムみたいになってる。ストーリーみたいになってる。4年以上前だって。まあ、そっか。スプラ2出てそうか。終わってから4年以上ってことか。ファイナルフェスが終わってから。すげえな。ファイナルフェスが終わりました。結果は、私たち実情派の負けでした。皆さん頑張ってくれたのに残念です。でも、フェスの最後に先輩が、世界進出するって宣言して本当に嬉しかった。うきゃー!こんな気持ち、あの戦いを見た時と初めてハイカラスケアに来た時以来です。私たちテンタクルズが世界進出ということは、これからとんでもなく忙しくなりそう。新曲もいっぱい作らなくちゃ。姫先輩は本当にすごい。ほおずき姫。タコゾネスの舞台から脱走して途方に暮れていた私に、希望をくれた人。二人でテンタクルズを結成して、それから今までずっとまるで夢の中にいるみたい。すごいなんかいいこといっぱい書いてて、俺泣きそう。泣きそうなんかほんとマジで泣きそう。え、そうなの、まずさ、タコゾネスの舞台から脱走してたってこと初めて知ったわ。まだあるよ。ああ、なんだか泣けてきた、ぐすん。ぐ、文字で泣くな。文字で泣くやつあんま好きじゃない。文字で泣くな。ふぅ、取り乱してしまいました。私にはもう一つやらなきゃいけないことがあります。世界進出と同じくらい大事なこと。プロジェクトネリバース、かっこ仮。8号さんたち、ネルシャの被害者を助けるプロジェクトです。ネルシャ?こっちも頑張ります。これが、日記だ。今の日記で。プロジェクトネリバース、なんだそれは。ネルシャの被害者を助けるプロジェクトしてくれたんだ。そのプロジェクトを悪用したオーダー。なるほどね。なるほど。いいように使われちゃいましたね。あ、ステッカーもらった。図鑑もあるね。いっぱいあるね。なんかいろいろね、いますね、敵がね。あと、カラーチップコレクション。あ、真珠もらったよ。これ何?今までのやつか。あ、今までのやつだ。これ。ただ、見れるだけで持ってないよってことか。なるほどな。ちょっとなんかロッカー気になりますね。あ、プレートもらいました。他にもあるよ。ただ、マイナス1ってなる。4号のパレット。これ、4号さんのパレットです。4号って誰だっけ?当たり目さんに紹介してもらえたニューカラスゾンビ部隊の隊員さん。これはあのヒーローモードの俺です。ヒーローモードをやった時のみんなが4号だから。まあ俺らが4号なので。まあそのパレット、まあつまりヒーローシューターですね、多分。もらったのかな?まあ使いやすい武器だね。実はパレットは魂の一部が形になったものなんです。どうやらオーダーが無理やり4号さんの魂の一部をリバースに取り込んでパレットにしてしまったみたいよ。ようですね。え、マジ?大事にしねえとやばそうだな。このロッカーにはまだパレットの反応があります。鍵をゲットしたらどんどん開けてみましょう。よっしゃ!行くぜ!なんか、行くぜ!もう結構ね、楽しんだんですけど、まだまだ、いけるよなみんな。ミロ8、エントランスの雰囲気も変わってるぞ。なんかいろいろ増えてるっぽいし、塔を上がる前に準備運動していくのもありかもな。そういや、パレットは塔を上がってる間は変えられないってさっき飯田が言ってた。エレベーター乗る前にパレットを選んどかねえとな。パレットを変えるならプラスだぞ。なるほど。これで一応、あ、武器変えれる。飯田ちゃん傘なの?飯田ちゃん傘で、これ新傘じゃない?新しい傘じゃない?違う?なんか新武器2個増えたんよ。これとこれかな。でもなんかスパッタリーっぽいね、この武器。見た目が。で、これ4号さんのパレットですね。まあ、姫ちゃんで行きたいですね。ちょっと待って。ごめんね。スペシャルもさ、サブも変わってる。ウルトラショットとスプラッシュボム。あ、傘だ、これ完全に。雨降らしとスプリンクラー。で、カーリングボムとサメライトだから、スパッタリーだね、これ。
まあ俺は姫ちゃんので行こう、マニューバーで行こうかな。試し打ちが一応できるんですね、けどね。スライド1回しかできないや、姫ちゃんパレット。まあいいや。行くか。行くか。行こう。行こう。皆さん、この先厳しい戦いになるかもしれませんが、どうかよろしくお願いします。一丁やってやるか。まあ、こうなったら最後まで付き合うよ。あ、パレットが空っぽになってる。やっぱり。やっぱり。前の塔で持ってたカラーチップは真珠に変わったからね。カラーチップによる強化も全て失われているよ。ハチさん、ライフの数も前より少なくなっています。ライフを全て失うと、塔の外に追い出されて、一回からやり直しになってしまうので、気をつけていきましょう。ライフが1ってどういうことよ。ちょっと簡単なやつからやっていこうか、今回から。はい。スライド回数が、上がるっぽい。10回ぐらいスライドできるようになんないかな。うわ、すげえ、この回。え、これ全部上がんなきゃいけないの？難しいんじゃないの？ねえ。ボールを運べ。まあ、気抜かないようにやろうか。これむずいぞ、一回で終わりって。はい、よろしくお願いします。ボールを運んでみましょうか。うわ。ボールこっちに一個あるね。スライドアタックができなくなってる。そっか。うれうれ、ダメージを。やめて、せっかく俺が運んでるやつを。勝手に動かさないで。スライド回数上がってる。よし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 。よしよしよし、これいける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 。オッケー、ナイス。まあ、まず最初は簡単でしたね。よっしゃ。どんどんやっていくぞ。あれ？なんかいっぱい増えてる。二階、あ、もう二階で選べるんだ。自分でもう選べるんだ。持ってないやつとかさ、ニューって書いといてほしくない？突撃吹き飛ばし。メインショットダメージ。うん、メインショット貫通欲しいな、俺これ。ちょっとさ、持ってないパレット、欲しいかな。全部やらなきゃいけないのか、もしかして。いろんなパレットで。逃げる敵を倒せ。あ、マンボウか。君たちマンボウを倒せ。君たちマンボウを倒せばいいのね。うれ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 。上から垂れ流せばいいとかじゃない。なんか浮きボムしてくるぞ、浮きボム。食べないと、食べないと。まだ生きてるのか。しかし足元取られてるだろう。よし、サメライドめっちゃいい、ここ。ナイス。いや、メインショット貫通はちょっと嬉しいですね。貫通嬉しくない？ドローンスプラッシュ、あ、やっぱ姫ちゃんを強くしなきゃいけないので。ドローンスプラッシュボム、もらいましょう。このまま終わっちゃったりしないかな？大丈夫かな？プロペラヤグラを運べ。ヤグラを運ぶのが下か？これだね。こんにちは。ちょっと猫ちゃんが最近暴れた印象しかない。インクすぐなくなる。関門到達した？関門到達して。そう、これ。インクなくなっちゃう。撃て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 。オッケー。オッケー、関門到達。敵が出てくる。今のうち撃っとこう。第2関門来るぞ。インクもなくなっちゃいます。効率が悪い。何関門突破。この上かな。まあ、登れるかわかんない。行くよ。オッケー。突破突破。突破突破。いけるぞ。もうちょいだ。うわ、なんか切る。うわ、オッケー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 。運ぶだけ。いけ、
よし。よし。まだいける。3階。まあ、だんだん難しくなってくるのか。なんかノーミスでクリアしたいってのはあるけどね。難しい出てる。ドローンスプラッシュモードとドローンメガホンレーザー。え？4階にいるけど。え？ちょっと難しいの気になるからやってみてみ。ちょっと気になるね。難しいの。あ、なんか真珠のマークがあるから、あそこまでは行きたいな。押し寄せる空き地のフロアだって。ポータル壊すタイプか。いいよ。スライド2回できるのありがたい。スペシャルゲージが上がった。もうやばっ。やばっ、この子たち。あ、ダメージ弱いな。ポータルは、でも、スペシャル食べてスペシャルで壊すか。オッケー。任せろ。オッケー、スペシャルだなって打ったよ。はい、残り1個。うわな、大量に出てきた。大量だ、これ。なんだ、この石だ。危ねえ。危ない、危ない、危ない。あ、このコマ使おう、うまく。このコマ使おう。4000ダメージ。オッケー、4000ダメージ、4000ダメージ。コマ戻ってこい。うおー。移動早くして。来るな来るな、早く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 、頼む、早く早く早く。オッケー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 。敵の数多けど威力が弱いから危なかった。でドローンからスプラッシュボムができるようになったのかな。これ姫ドローンがスプラッシュボムを使います。だって2枚目から必要なゲージが少なくなります。勝手に使ってくれるんだ。インク効率、インク効率上げたいな俺。え、自分でカスタムできるの面白い。このまま上まで上がってこうぜ。何階建てなんだろう。結構高かったけど、反射するフロアだって。反射、何が反射するの。あ、もしかしてコマみたいな感じが出てくる。これエリア取られちゃダメなんだ。やばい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 、ダメージ食らった。しかもエリア取られちゃう。やばいやばいやばい、これ死ぬ、これ当たったら死ぬ、当たったら死ぬぞ。危ない危ない危ない。よいしょー、オッケー。コマに当たらないように。カンプ止まられた。やばい、敵の数が増えすぎている。ちょっと待って、やばい、やばい、終わる。俺らのカウントが進まない。まずそもそも倒さないと。あ、確保された。どうなんの、どうなんの。確保されたら何、終わらないってこと。うわ、危ない。反射させろ、反射させるぞ。倒してこうか。よかった、確保されたら終わるのかと思ったけど、違かった。よかった。オッケー、壊した壊した。あぶね。あぶね、死ぬ死ぬ死ぬ。あぶない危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 ない。死ぬかけた今。危なかった。よし、真珠ゲット。待って、この反射するフロア俺苦手かもしれん。難しかった。やったー。自動販売機が出るようになるんだって、5階で。ほうほうほう。とりあえず5階までは来たぞ。何、自販機って。コレクション見てみよっか。あ、新しいのゲットしましたね。ほら、まだ持ってないパレット行きたいね、そしたら。持ってるやつはいらないんや。持ってないの狙おう。ドローンスプラッシュボム持ってるし、インク回復速度、これ持ってないんじゃない？ごめんなさい。インク回復速度いきます。鼻水が出てきた。サイドオーダーやつら。あ、だからもう、ボス近いぞ。
プロペラヤグラを運べ。しゃあ行くぜ。プロペラヤグラってどれ？あ、これか。これまた打って運ぶんだ。石台じゃーん。石台来ないで、石台。うわ、これ高いところにあるんだ。ここまで。頑張れ。あれ。登れない。関門到達して。いった。ダメージ強いね、石が。このまま走るぞ。関門到達、オッケー。ちょっとぐるぐるが多いな。もやもやしてダメージ。あとちょっと、あとちょっと。ほい。もう、撃つだけだ。マジであと撃つだけ。よし、サメちゃんで、オッケー。サメのなんか体当たりでいったぞ。順調ですね。お、次なんだ。難しい。アーマー確率。これ持ってないね。ラッキーコンボ、時間も持ってない。これやろうか。時間制限がないのいいですね。さあ、やっていきましょう。いや、まだまだ上ありそうだな。逃げる敵を倒せ。マンボウだ。マンボウ。あ、マンボウと戦いたいのになんか変なの出てきた。先にマンボウ逃げちゃった。イーグル。ここがイーグル。あー、逃がした。もう、無視していいかな。オッケー。無視していけそうだな。逃げる魚を倒す。やべ、あぶねえ。ちょっとやばいぞこれ。無視しすぎたぞ。みんな無視しないように。オッケーオッケー。あぶねえ。あぶねえ。サメライドでよかったかもな。ウルトラショットだったりも危なかったしな。間に合えばいいぞみんな。ただちょっとなんか放置しすぎると危ないから気をつけないと。移動スペシャル、何これ。移動でスペシャルゲージが上がるって。持ってないぞ。欲しいな。持ってないパレットいっぱい行きます。あ、鍵。鍵まで来てる。上り坂のフロア。どこまで、あ、この時点で上がれるんだろう。ボールを運ぶ感じね。このまま、こうやって運べばいいか。スライダーアタッカー持ってないけどね。敵を倒しつつだな、これだとしたら。はい。あー、上に上がれるっちゃ上がれるけどさ。うおー。カメライド。そう。上がんないぞ、これ。こんな上がんないものなのか。いけ、ひみちゃんドローン、頑張れ。この代わりに撃っててくれ。これを上に上げるんだ。いけそう、いけそう。くっつけ、くっつけ、やめろ。よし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 。難しくはなかったけど。ナイス。ノックバックだって。ドローンメガホンレーザー、これ持ってたよね多分ね。あれ、そんなことない。ドローンメガホンレーザー、ドローン系、あ、持ってる。ドローン、レーザーとボム持ってるんや。メイン射程もこれ持ってるよね。ノックバック持ってないと思うから。なあ、難しいけどやっていこう。ミュウとか書いといてほしい、持ってないやつ。よっ。なんでやだった？ポータルを壊せ。あ、オッケー。戦いだね。じゃあ行くぜ。アーマーだ。アーマーでかいと嬉しい。うおー、ディスクだ。うーわ、この数がえぐい。
かし俺アーマー二重で切れるのか、これアーマー二重で切れる。オッケー、アーマー二重で切れた。この爆風うまく使っていこうか。鮭すごい、鮭って言っちゃった。スケルトーンがね、あ、下からも攻撃してくれてる。しかもヒデちゃんナイスボムだね。はいはいはい、ポータルまず1個目壊したいな。壊せそう。オッケー、1個目壊したよ。で、サメライド使っとこう。サメライド使ったけど、ダメだ。ダメージが全然ないわ。危ない危ない。あ、ボム出てきた。危ねえ。爆風に任せるか。うわ、すごいこの数。まだいけるな。まだいけるこれ。壊して、コマ。コマ、オッケー、コマやった、コマありがとう。コマでかかったな。終わる気配はありません。俺はもう上まで行けます、最上階まで。次のフロアだと、だけど明らかにこれまでと様子が違う。まだちょっとボスっぽいのだから。うわー、クリア報酬500はでかいな。欲しいな、鍵も欲しいな。行くぞ。いや、もうこれこのままクリアしちゃうんじゃないか俺。閉じこもりと反発のフロアだって。ボス行くか、倒しに行くか。タマコロちゃんっぽいのがよ。なんだこれ。一度のミスも許されない。タマコロマルチャーレーって書いてある。これは反発するのかな、あのタマコロは。すごい、口の中になんか敵がおる。攻撃してみるか。入った攻撃が、でも動くぞこれ多分。うわ、当てた分だけ動くんだこれ。これほら、タマコロがボム。ボム危ないよ、届かないんだよ。タマコロに泡が多分弱点で。うわ、やめろやめろ、危ねえ危ねえ。うわ、反発してるピンボールみたいな。爆発するか、にくいの。こんな打ち込むか。あ、なんか敵みたいな出してる。でもちょっとダメージどんどん与えて弱くなってる。ほらほらほら、ダメージが当たって。危ねえ、俺とこ来た。気をつけないと。ほら、オッケー、飛ばし、あっ、ソブみたいになってる。アーマーが壊れてる。ソブみたいな。行くぜ、よいしょー。タマコロちゃん、タマコロちゃんの攻撃来るかも。いいぞ、このまま顔に、顔に打ってこい。おっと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 、危ない危ない。このまま顔に打ってこい。やばい、ここ。おお、早くなった、びっくりした、めっちゃ早くなったぞ。うわーうわー、ビーボマみたいな。あ、違う、これあれか、バン、またあれか、跳ね返る。よいしょー、このままダメ、こんなに取るぞ。あ、違う、めっちゃちっちゃくなった。こんな来なかった、めっちゃちっちゃい。これ舐めてかかったらでも危ない。あ、危ない危ない、ダメージもらった。そんな速くなかったから。強くなかったもんね。おー、危ねえ。これは冷めないでいいんじゃないか。おー、あれが来た。もうアーマーあるから強気でいけるな。敵が多いけど。敵が多いけど。強気でいける。すごいな、スプラトゥーン。めっちゃ面白いな、これ。こういう敵を考えて作ってるから。時間はかかるが。うおーっと。おい、早く倒しに行く。あ、倒した。はい、鍵ゲット。新しいパレットの鍵ゲットした。10回。いけました、10回。まだまだいけるぞ。そんな。余裕がないこともない。
プー、なんとかなったな、ハチ。なんだったんだ、あれ。他のスケルトンとは比べ物にならない強敵だったな。奴が落としたのはロッカーの鍵か？なるほど。各パレットで特定のフロアを初めてクリアすると、そのパレットに対応する鍵が出現する。じゃあ他のパレットで10回をクリアしたらまた鍵が出てくる。その通りです、先輩。ただこのパレットでもまだ鍵をゲットできそうだ。おー。まあ、10回を多分ラインとしていろいろやっていけばいいんかね。あ、自販機来た。ライフを回復したり、カラーチップを買ったりできるよって。ってことは、持ってないの買えるってこと？触ってみるか、自販機。入ってみます。1個しか買えないのかな？練りコインはたくさんあるので。自販機来たよー。本当に自販機だけだ。あ、ドローンメガホンレーズ、これ持ってるね。インクショットダメージ。サブウェポンスプリンクラー。へぇー。これカラーチップじゃないやんか。サブウェポンスプリンクラーは何も関係ないんじゃないか。あ、また買える。ちょっと買ってみるか、じゃあ。ちょっと待って。買ってみる。変わるだけ？あ、変わるだけなんだ。ちょっとパレット見ます。なるほど、オッケー。何も変わらず。で、自販機だけでも次のフロアに進めると。おぉ、クリアだ。いいねー。いいねー。ただこんなにあるよ、まだ。これを全部集めるのもさ、やりたいのよ、俺は。だからとりあえずまだ持ってないやつをどんどんやっていこうかなと思ってます。アーマー確率。ラッキーコンボ時間。ヒカダッシュ速度。これまだ見てないな。ちょっと難しいけど、イカダッシュ速度を挑戦してみよっか。大丈夫、俺ならできる。何回建てなのこれ。終わっていいのかなこれ、パレットで。終わっちゃっていいのかな。はい、よろしくお願いします。これ、エリアか。エリアらしい。エリアまず取って、もう一個も取らないと意味ないよね、これね。長くなりそうだな。うわ、今度あっち取られた。なんだあいつ。邪魔しやがって、俺らのエリアを。エリア確保？うま、なんだあいつ。なんだあいつ。こいつのせいで全部ストップされている。うおー、いっぱい来たー、いっぱい来た。これか、これがスプリンクラーなのか。左側一旦倒してから、右側から。はい、カメライド使う。よし、確保で、来る敵を移動して倒せばいいのね、この左ね。はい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 、はい、オッケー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 。今度右ね。はいはいはい、オッケーオッケー。これで完成するよ。石大ちゃん、石大ちゃん、やめてね。オッケーオッケーオッケー。全部右に行ってる、全部右に行ってる。ちゃんと見てるよ。やべ、あっち側行った。やばい、なんか抜けてた。こっちが抜けてた。ちゃんとストップ。こっちにも、こっちにも。忙しい。なんかディスクあった。あー、惜しい。うーん、サメライド猫。OK、残り6。やばい、今度逆側が。 OK、OK、OK、ギリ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 。なんか元凶のやつがいたのかな、もしかしてこれ飛ばしてくる。それどころじゃなかったよ。死ななかったからいいでしょう。移動スペシャルはもう多分まだ、あ、持ってるじゃん。1ポイント。さっきやったのか。イカロールアタック、これやってないね。
これ欲しいね。転がるフロア。ボールを運べ。あ、全部入れるのか。イカロールでアタックできる。やってみる。うい。イカロール強い。うい。すごい。頑張って。普通にやっちゃっていいんじゃない。コマは登録しますと。うれ。まずそこに置けなきゃいけなくて、あ、上に上がってった。まずここに当てて、石でとか攻撃してくるでしょ。めんどくさいから。あ、入れると消えるんだ。ここから入ったのかな。OK。残り1個。上か。上だぜ。上に持ってくぜ。惜しい。やばい、時々なんかいるな。いった、あ逆側行っちゃったな。こいつら邪魔やな。上上上上。わあ、無理か。難しいぞ、このゴールに持っていくの。後ろからなんかこいつらいるし、いるし、なんかこのまま運ぶぞ。カメライド、でも落ちる落ちる落ちる、あー落ちた。カメライドをするべきじゃなかった。ここはイカロールで。危ない危ない、なんか大量にコマが大量におる。コマが大量に落ちてやばい。四方八方。うおぉ、これ。OK, OK, OK。もう、地道に行こう。地道に行こう、地道に。四方八方手裏剣だ、俺は。地道に行こう。やばい。やばい。やばい。OK, OK, OK, OK。よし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 。よく頑張りました。適当にやっちゃいけないし、なんか敵がわんさか溢れてた。ん、次のフロアなんかついてねえか。ボーナスって書いてる。やってみるか、ボーナス。まあランダムらしい。フロアとは別のボーナスがもらえるって。ちょっとやってみようか。ボーナス気になる。何もらえるんだろう。狙われる砦のフロア。おう、パワーカラーチップフィーバー、めっちゃもらったぞ。パワー、これヤグラ、ヤグラやな、ヤグラや。パワーついたからめっちゃ速いじゃん。敵もね、その分。危ね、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 なんかレーザーってどういうことか。チャージャーみたいなやつがいる。しかもなんか、ちゃんと当ててくるチャージャー。これ倒したよ。はい。奥さんもどんどん来る。OK、上まで上がった。関門突破。カメライドでここはボコボコにして、上からがいいんだよな。スキマスガイドカンも行ったぜ、ガイドカンも行ったぜ。オッケー、さあ最終カンボンです。またチャージャーみたいなやつ現れたな。ちょっと怖い。オッケー、よいしょ。このまま、やべ、危ない。ギリギリ、ギリギリ届かないか。イエーイ、よーし、14回クリア。いいぞ。どんどん上まで上がってきたぞ。次のフロアなんか怪しいのがついてる。
トラブルもついてるよ。これがついてるフラに入ると何か良くないことが起こる。選ばない方がいいって書いてある。とはいえ選ぶまでトラブル好きのフロアがだんだん出やすくなっていく。後回しもきついんだ。ダメそうなら練りコインを使ってエレベーターに戻ってくる。戻ることもできる。ちょっとやってみようか。トラブルエリア行っていきます。もうなんか半分ぐらい行ったんじゃない。じゃあ迫り来る折り返しのフロア。選び直せるらしい。190練りコインで迫り来るってもうポータルのことや。上から行こっか。じゃあうわ迫り来る。ただ俺らパワー上げてるから。うわー危ねえ。いやポータル壊したいな。どんどんポータルを壊したい。まずい。 OK まずいくべい。次のポータルどこだ。これか。これがポータルか。一応サメライドがあるので全部巻き込めるし、2個目ぐらいだから大丈夫。最後がついた。おっとやべっ、これミスった。ミスった。やべやべやべ、やらかした。ごめんごめん、みんなやらかした。ぶつかっちゃった。くそ、これ全部なくなるの。やらかした。ごめん落ちちゃったよ。めっちゃ迫り食ったな。あ、真珠にこうやって変わっていく。あ、まあダメなパターンもね、みんなやっぱ見とかないとね。残念負けちゃった。で、秩序の街こうやって戻ってくるんだ。わー、なるほど、楽しかった。なんかお試しでやってみたけど、すごい楽しかったです。え、次回ちょっともう一回ね、クリア目指してやっていきましょう。じゃあ今回はここで編で終わりたいと思います。ありがとうございました。